はよう。ちゃん。どうぞ、隠れてないよそれ。どうぞ、おはよう。とうとうおはよう。おはよう。どうぞ。よいしょ。あき、ピチくんおはよう。おはよう。ももちゃんかわいいね。ももちゃんかわいいね。ももちゃんおはよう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 。ちょっと乗らない？階段人は全く離れません。とうとう気持ちいいですか？今日はモモとゾゾが今リュックに入ってます。これはいいと思うけど、穴開きじゃなくてもいいよ。そう？穴開きよくない？うち穴開き使ってるよ。ね、穴開きがいいのは俺も知ってんだけどさ、その良さって料理する時の良さじゃん。まあ確かに。
こが気持ちいいの？ここがいい？これいい？ここがいい？ここがいい？凝ってますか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 ？この辺が凝ってんの？肩こりですか？お父ちゃん。お腹は？お腹はいいの？どこ？風なのよ。今日いいね、パパ。ゾゾ家帰ってるよ。短い。はい、終わり。明日もやろうね。気持ちいいところどこかな。